さあ、元気ですか皆さん。よし。今日もやっていきますよという感じで、アクセルバースト使ってますか？使ってみた感じで、いろいろね、こうやってみたって感じなんですが、強いよね。いや、実際強いと思うんだよな、あれ。で、ちょっとなんでそこが強く見えるんだろうとか、強いって思うんだろうみたいなところをちょっと今日はやっていきたいなと思います。でちょっと今日は久保くんもね、回収しながらやっていきたいなと思います。フィネスからのとかが結構反転的なとこですよね。結構そのコメントも結構多かったので、今日はね、その辺をちょっと中心にやっていきたいなと思います。さあ、ということで、じゃあ行きましょうか。あと50連なので、あと2回、3回ぐらいで出んじゃない？ここで来ちゃっていい？ここで来ちゃっていい？ほら来てる、どっちどっちじゃないわね、ヤマルだわ。すごって言ってもこれ120連ぐらい、20連目とかだからね。久保くん、どこいるの？もういいよ。マジ残り4。いやもはやここまで来たら最後まで来んなぐらいに思ってるけどね、今ね。しゃあ行け。来ちゃった。YouTuber としてどうなのかはもうわからんけど。よし。ということで、じゃあこの4人揃ったんで、一旦ちょっとトレーニングモードを使いながら、一旦いろんなところを探っていきたいなと。ヤマルの、これでしょ？久保くん。みんな初1だからね。で、メッシ初1じゃなくて今これ育てちゃってるけど、ドリブルが100ぐらいになってるのかな？多分ほぼカンスト状態だと思うんですけど、ほら。もうこの時点で結構違うよね。ボールがさ、浮いてないっすか？だけど、久保くんとかだと、久保くん初期値だから80ぐらいかな。ほら。で、プラティニも多分95ぐらいだと思うんだけど、ほら、浮くもんね、ボールが。っていうのが一つだよね、まずね。で、あと今回、ヤマルと久保くんをちょっとどうしても引きたかったのが、一つ理由があって、これさ、こうやってやるとさ、ヤマル左足で蹴るじゃない？これ。で、これ、プラティニとか右利きなんだけど、で、逆足頻度精度最高だよ。最高なんだけど、ほら、右足でやるんだよ、これ。左足で蹴るときもあるんだけど、で、ネイマール右利きじゃないですか。で、逆足頻度精度最高じゃない？ほら、結構左足で行くんだよ、これ。左足で行くの。これ僕の仮説的に、遠いサイドの足で扱うってことだと思ってるんですよ。できるだけ自分が前に行ってからボール扱ってるっていう状態。利き足が優先されちゃうんだよね、これ。だから例えば、これ逆サイドでやると、利き足が優先されるから、この時は右足使うのよ。ほら。だから、逆足頻度精度関係なく、僕の仮説が正しければだよ。これまだやってないからわかんないけど、仮説が正しければ、アクセルバーストを持ってる選手は遠いサイドの足で扱おうとするから、ヤマルが左利きだけど、ここで同じことやったら右足でバーストするんじゃねえかっていう、それを確かめたかったんだよね。でもやっぱ行くね。右足で行くね。ほら。進行方向の多分遠いサイドの足を優先的に使うっていう頻度精度関係なく、例えばメッシだと逆足頻度精度高いかやや低いとかだと思うんだけど、メッシだとほら左足使うもんね。やっぱ利き足が優先されるんだよ。ほら久保くんは頻度がやや低いだよね。右足使うよ。ほら頻度精度関係なく、しかもボール全然バウンドしてないね。ほら。これよ。これちょっと今日やりたくて、わざわざそのためだけに久保くんとヤマル取った。だから進行方向の遠いサイドだから、多分これサイドでやってるだけだけど、例えばこっから、ほら、わかる？進行方向の右に行くときは左足を使うっていう感じかな。ここで言うと。ほら、この時は左足でしょ？この時は右足だよね。ほら。遠いサイドの足を使っていく。
おー。やっぱ仮説は正しかった。ボール蹴ってから加速というよりは加速してからボール蹴る感じ。そうだね。本当にそうかもしんない。だからディフェンダーも結果的に反応しづらい、AI 的にね、反応しにくいはあるかもしんないですよね。ボールが動いてから反応するからって感じはするかな。で、逆にあれだね、このスキル持ってないと遠いサイドでタッチしてないんだねっていうのもちょっと気づけた。逆足頻度最高だとしても利き足の優先度みたいのがやっぱあるんだね。で、時間的にはスキル持ってる方が足から離れてる時間なくないですか？フリー要素にならないかな。でもね、そう。この後ちょっと比べようかなと思ったけど、はい、ここからね、別撮りで比較した方が分かりやすいかなと思って別撮りでやっていくんですけども、大前提としてね、アクセルバースト持ってない人はね、バースト、チョップタッチがね、安定しないんですね。で、それが大体2パターンありますよという形はまずね、大前提として知ってほしくて、一つは大きく蹴り出せてるパターン。で、もう一つは大きく蹴り出せないパターン。いうのは大前提で踏まえた上で、アクセルバーストはですね、安定してこう蹴り出せてます、ボールがね。で、こっちはね、そんなにブレがない。どの選手でやってもそんなにブレがないっていう感じがありました。で、その上でね、ちょっと比較していくんですけども、まずは大きく蹴り出せなかった時のメッシとアクセルバースト、これ比べていきたいなと思うんですけども、まずは反応したタイミングを合わせてきました。そうすると、こんな感じでね、触るまでに関してはやっぱりメッシの方がね、アクセルバーストない方が早いんですけども、ボールの位置見てほしくて、はい。芝1本分進むのは完全にアクセルバーストの方が速い蹴り出しになっているよという形で、その後はねやっぱり蹴り出しが弱かったメッシなんで、早くボールには近づくっていう形になってますけどもね。で、その次ですね、今度はメッシがちゃんと大きく蹴り出せた時のやつと比べていきたいなと思うんですけど、で、ここもさっきと同じような形になっていくんですけど、ほら、やっぱりボールの進み具合はアクセルバーストの方が速い形になっていくというところですね。はい。で、次のタッチに関してもそんなに変わんないという形になってきました。で、次ですね、次ボール触った瞬間ですね、ここちょっとね、タイミング合わせてみたんですけど、やっぱりっていうのもディフェンダーもボールが動いてから反応するものなので、そう考えると、こっから測定していくのも大事なんじゃないかなというところで見ていきたいなと思うんですけど、はい、見ていくと、明らかにですね、やっぱスピードは速いですよね、アクセルバーストの方が。で、その後次のタッチになるんですけど、ここのね、この進んでる距離、これだけ差が出てるんですよ。2メートルぐらいかな、差が出ているという形になってきました。で、ちなみにで、ネイマールでね、ちょっと比べても見ましたけども、ここに関してもね、触るタイミング、ここは右足と左足で違いが出てますけども、ここで見ても、やっぱこれだけ差が出てますもんね。しかも次の動作に関してはアクセルバーストの方が速いみたいなね、進んでる距離も長いし、次の動作も速いみたいな形になりました。で、今度はですね、ネイマールのドリブルスピード瞬発もう全振りしてみました。ほぼカンスト状態かな、少なくとも10から15ぐらいは差が出て、数値差が出ている状態になっているんですけども、これで上の赤い方が全振りしたネイマールなんですけども、見ていくと、こんな感じということで、あんま変わんないんですよね。なので数値がいくら高くてもですね、ここの動き自体は変わんなかった。だからこのモーションについてはあんまりモーションは関係ないのかもしれないなということが一つ分かりました。結局育成する時にスピード瞬発をペーセンとか考えたらもう全部ね上げることになるとは思うんですよね。なるとは思うんですけど、そこまで大きくこだわりすぎなくてもいいかもしれないなというところですね。で、こっからはですね、配信でもやってないところのやつなんですけど、これ結構おもろくてですね、ディフェンダーの反応を比較していきたいなと思います。フィジカル93のディフェンダーなんですけど、こんな感じでプレスかかってきます。で、そこにあえてね、ちょっとぶつかるような形でバースト、チョップタッチをしていきたいなと思います。これでどうなるかなんですけど、まずはアクセルバーストなしの状態ですね。はい。これ、何度やっても、これ久保君とか別の選手でやってもやっぱりね取られちゃいました。当たり前だよね。こんな感じで方向に行ってるわけだから、それは取られるよって感じなんですけど、こっからが面白いです。アクセルバーストありの状態ですね。ネイマール見ていきましょう。ほら、わかります？これなんかはちょっとなんかレッドカード出ちゃってるんですけど、でもね、この後久保君とかでもやってもね、わかります？これ何回やってもね、さっきみたいに取られないんですよ。ほら、これちょっと比べていくんですけど、この状態ね、このボール触る瞬間、ここね状況似てますよね。距離とかもそんな変わんないし。で、この時にはもうディフェンダー反応してるんですよ、上の方はね。ただ下の方はねまだ反応できてなくて、で、上のディフェンダーが触る頃にはねボール抜けてるんですよ、下の方は。で、しかもこの後体の位置もね、もう体ももう久保君も相手にディフェンダーにぶつけてる状態ですから、ここの違いが出てきてるというところですよね。で、その結果的にこんな感じ、取られるのと取られないのとっていう感じで分かれていくという形ですね。
はい、これおもろくない？もうめっちゃこのアクセルバーストの良さが出てきてるところかなと思います。はい、というところでこの辺の違いが分かってきたんで、今日は結論です。アクセルバーストはチョップタッチが速く安定するスキルとします。はい、ということでね、いろいろちょっと内容濃かったかなと思うんですけど、見ていただきました。結構おもろくなかったですか？結構知られざるところっていうのがまだまだちょっといろいろ見えてきそうだなと思いましたね。で、ちなみになんですけど、発動条件のことをちょっと詳しく言ってなかったので話しておくと、体の向きに対してまっすぐですね、この方向にチョップタッチをしちゃうとこれ発動しないですね。これ後ろ方向とかもそうなんですけど、こんな感じになっていきますと。で、逆に体の向きに対してちょっと斜めというかね、横とかそういう方向にやっていくとこれが発動しますよという形になっていきます。はい、なので基本的には横、あとは前、正面を除いた前方向で発動するもんなんだなというのを分かっておけば良いかなと思います。後ろ方向だとねちょっと発動しないことが多かったかなって感じですね。分かったことをまとめておきます。横と前方向、正面を除いた方向でチョップタッチをすると発動しますよという感じです。発動後は次の動作が速くなっていきます。ここはね数値とあんま関係なかったです。ボール触るまでの時間はねかかるんですけど、その後ねそれをもう凌駕するぐらい速くなってましたね。で、あとは蹴り出しが安定します。数値差、これもね数値差なかったですけども、速いゴロの蹴り出しになりますよという形。そしてもう1個は、進行方向の遠いサイドの足で扱うという形です。ここは逆足頻度精度関係なく発動してましたね。なので、逆足頻度が精度が悪くてもですね、ボールは安定して蹴り出していましたと。で、これは最後の比較のところですけども、ディフェンダーが反応しづらいという形も分かりました。体をね先にぶつけるというかね、ボールを抱え込みながらドリブルするので、相手のディフェンダーもねなかなか、手出しづらいというかね、手を出すと結局ファウルになっているとこっちがもらうみたいなね状況っていうのが見えたかなと思います。ボールも速いんでね反応しづらいような状況になったのかなと思いましたね。これ反応しづらいということで毎回ではないです。さっきのねネイマールがレッドカードになったシーンとかもよく見ていくとですね、こんな感じで相手に触られてますね。こんな感じでね。だけどその後やっぱボール前かがみでね抱え込んでるんで、ディフェンダーにこっちの体がぶつかった、それをファウル取られたって感じなんですけどね。でこの発動条件にも関わってくるんですけど、こんなところの条件がありますので、どっちかというとねど真ん中で使うよりはサイドで使ってあげると自然と体がねゴール方向にね向くようになってるんですよね、この e フトっていうサッカーゲームは。なのでその方がこのチョップタッチっていうのが出やすくなるのかなと思いますね。この辺を押さえていただけるといいかなと思います。少なくとも育成の参考にはなったんじゃないかな。そこまでこだわりすぎずにいろんなタレントデザインをね試してみると一番良いかなと思います。はい、ということでこの辺は今日は参考になったかな。ちょっとごめんなさい、内容濃かったかもしれないんですが、この動画良かった、参考になった、面白かったなと思った方はですね、高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後は雑談して終わりたいなと思います。はい、ここからね雑談やっていきます。いや結構面白かったね。やっぱ強いね。そうだ、俺この動画前回の動画をショートにして TikTok とか上げたんですけど、コメント欄でねすげえ俺がこのアクセルバーストを酷評してる人みたいに勘違いしてる人が多くてね、コメントね TikTok の方ね、 YouTube の方はそんなことないんだけど、 YouTube の方はね皆さんよくちゃんと見てくれてる人多いんでそんなことないんですけど、はい、なのでぜひねコメントを見てください。面白いから。俺 TikTok 反応しないからただ見てねなんか勘違いしてるなと思いつつ、でもなんかそれも楽しんじゃってるんですけど、ただなんかその酷評があったから急に高評価し始めたみたいな風に思われると嫌なんで先に言っときますね。僕は最初からアクセルバーストの酷評してないですからねそんな感じですかね。っていうかあとはねこのスキルのことについてもちょっと話しておきたい。これまた動画にしようかな。スキルって結構2つ種類あって、能力上昇系と特殊能力系っていう形で2つに分かれてますよという形です。で今回のアクセルバーストに関しては特殊能力系になっていきますので、数値が裏で上がってるとはちょっと考えにくいかなとは思ってはいます。ただねちょっとコメントでもいただいたんですけど、令和チャンネルさんとかにねちょっと丸投げされてたりして、フィジカル上がってんじゃないかみたいな話はあったんですけども、いや確かにこれさっきの見る限りでもねやっぱりちょっと能力上がってんじゃないかなって思える部分っていうのは結構あるので、現状の
今までの検証結果から考察していくと、特殊なモーションが結果的に実質上がってるみたいな、数値は上がってないけど実質ね、上がっていると言ってもいいレベルまで来ているっていうのはありえるかなとは思います。ただちょっとこれに関してはちゃんとねどうにか検証したいなと思ってるんですけど、うまいことできればねやっていきたいなと思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。皆さんこの結果どう思いますでしょうか。皆さんのご意見ご感想クレモトとあればですねコメントで教えていただければなと思います。チャンネル登録者数4万人を目指しておりますので、この動画良かった、参考になった、面白かったなと思った方はですね高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。はい、というところですね、今日はアクセルバーストについてやってきました。いやこれもね違いいろいろ面白いっすね。まだまだ見えないところもねいっぱいあるかなと思うんですけど、またやっていきたいなと思います。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。